皆さん、ジョジョバケモンバケツ委員会のカメラやニラとバケモンバケツ委員会のイリポン先生です。気をつけてよろしくどうぞ。はい、今日はホストクラブに来ております。イエーイ。LSP さんというホストクラブにお邪魔させていただいておりまして、はい、今日は入江をちょっとホストにしてもらいたいなというか研修を、おお、すごい受けたいなと思いまして、はい、こんなぎゅうぎゅうの感じで全体を映すとかじゃなくて、もう結構もう1カメで、そうですねこう自分のキャラクターというかをこういう風にした方がいいんじゃないとか、こうプロデュースをね、この3人にしていただいて、はい、まあ、売れるホストなので今日は、まあ、コラボですね、はい、じゃあ自己紹介してもらってもいいですか急にじゃあ僕から、はい、あ、はじめまして、あのクラブ LSP で支配人させてもらってます、アイキって言います。お願いします。アイキさん、あ、アイキさんめっちゃいいわ。お兄さんだね。お兄さん、エグゼクティブプレイヤーやってます、成宮るいです。お願いします。おお、エグゼクティブプレイヤー、略して EP って呼ぶことが多くて、 そうだね、でそれはその割と他の店舗さんから移籍で入ってきた方々が外国人メンバーみたいなこと。そうです、外国人LSP で取締役やらせてもらってます、天塚星やっています。お願いします。おー、取締役だ。取締役です。あんまり化け替え自体がコラボとかさしないし、ここは友達なんですけど、はじめまして。そうっすね、本当にはじめまして。本当にはじめまして。緊張するんですけど、はい、さっきみたいな用語とかもめっちゃ教えてもらって、うん、そうだよね、用語も詳しく持ってみたいよね。例えば、付け払いっていうのができるんですけど、付け払い、付け払い、翌月、そうです、あ、分かる分かる、だいたい翌月の頭に支払えれば、まあ一応ただ飲みというか、まあその日はお会計払わずに大丈夫。例えば売りかけっていう言葉でできたりとかもあるんですけど、だからもう飲み放題みたいな、売りかけを覚えればまず売れると思う。そこから教えるの、飛んじゃったら自分で払う、自己責任ですけど、もう追いかけに行ったり、追いかけに行ったりして、追いかけに行ったり、一本先生をもし俺らがホストとしてプロデュースするなっていう、本気でお願いします。明日からめっちゃホスト感じるよ。初対面ですけど本当にびっくりして、でこの後がっつり対面には来てもらうよ本当に。あ、嘘、なんならもう一石金ありで、あ、もう入ってもらう、エグゼクティブ。最近のホストで言うと、結構いろんなジャンルのホストがいて、アイドル系、韓国系だったりとか、そんなのあるの？それ結構多いんですよ。だから見た目の何系かっていうのと、まあ中身の何系かっていう部分の、まあ多分2つだと思うけど、前情報としてお酒が全然飲めなくて。そうなの。でも結構いるんで、それでも、うん、実際飲まずに飲まない人も多いから、退入した時はヘルプみたいなのが入って、ごちそうさまでしたって、でもそれでも一杯は飲まないといけないっていうのが結構辛くて、あ、結局回ってたらめっちゃ飲むことになるやってなって、やめます。SR 中とかなって迷惑かけちゃったりとかってならなかったら、もうそもそも最初からもう飲めないので、ノンアルいただいていいですかっていう形で入っていく方が、まあいいかもしれないですね。確かにね。もしくは今から鍛える。僕は鍛えた側の人間なんで、最初すごい言われて聞いて、僕はスラッと1貫飲みきれないくらい言って、あ、ええ、まあ簡単に言うたらほろ酔いが飲みきれないくらい弱かったんですけど、強くなった、強くなりましたね。ええ、うちの店体育会系だと思われちゃうから。なんかじゃあ逆にポンちゃんがホストでしてみたいシーンみたいな、やっぱシャンパンとかがあると思う。そうだね、やっぱり売り上げ上げるためにね。そう、それをこういうシャンパン入れてほしいなとか、ちょっと煽るみたいな、煽るってみたいな。結構人によって違うからね、やっぱりゴリゴリ行く人もいるし、甘えながらとか、いやちょっと何やらせる、でもキャラクター的にはなんかニャンニャンで全然入れてくれそうだけどね。でも意外とオラオラ系じゃない。そうなんだ。え、なんか俺もそっちなんだ。あ、ちょっとじゃあちょっとなんか王道っぽい感じでちょっと強めに言ってほしいから、うん、だったらもうね、売りかけしかない。この中で強気誰、どれに強気出たらないでしょ俺。イメージ変わるね、絶対イメージ変わる。推しが強いというか、俺はいつもやってるよね。
あ、じゃあそれは逆にさ、前情報なしでさ、入江がさ、ニーナに言ってみるから、うん、あ、そうだね、じゃあそれに対してのエリちゃん、久しぶり、久しぶりあのさ、何ちょっとさ、自分さ、今月さ、売上が微妙なんだよね、うん、頑張らなくちゃね。そうなんだよね、うん、え、何回ぐらいこれそう今月、うん、今日だけ。あ、今日だけなの。今日だけ。あ、そうなんだ。え、じゃあしばらく会えなくなっちゃうね。そうだね。じゃあ悲しい。え、悲しいかも。どれぐらい悲しい。いくら出してほしいの。100万円は無理だよね、持ってきてないよね。今日は80まで。あ、そうなんだ。あ、じゃあ50とかは。50、いいの。50で。うん。え、じゃあメニュー表ください。これどうですか。どうですか。いや、ちょっとダメですね。どっちがダメか教えて。いや、まずちょっと説教していい。うん。あ、もうあの、もう80万って言ってたらもう全部いかないと。100万でいっていいっす。そこで使うのは売りかけ。そうっす。そこは売りかけ。あ、じゃあ20万売りかけ。20万売りかけです。じゃあ見本見してもらう。そうだね、見本。じゃあえ、俺いか、じゃいいんですか。じゃあえ、ただいま、またしてごめんね。あ、全然。え、てかさ、時間結構そろそろラストなんだけど、今月、結構いいとこまで来てて、頑張ってたもんね。本気で行きたいんだよね、一番。で、差を広げたいの、今ここで。え、今日予算いくらぐらい。え、今日、え、でも結構持ってきてる。80。 80? いや、80だと勝てない。あ、そっか。そんな勝ちたい。え、でももし80頑張って使ったのに俺が2位だったら、え、使った意味あったみたいになっちゃうじゃん。確かに。ちょっと行ってほしいとこまで。俺が行きたいのは本当150は行きたい。頑張って再生回数。違う。ちゃんと止まんと、本当に約150で、本当は150お願いしたいの。そしたら絶対1位だし。でも150はないから。ないけど、でも80で2位だったら俺もう悔しくて嫌なの。だから翌月の月初に持ってきてくれるんだったら俺はそれで行きたいから100万円使ってほしい。100万円だったら勝てるの。100万円だったら絶対に勝てる。入れます。行きましょう。行きましょう。ちょっとオラオラってなんかね、にやけちゃうなって。さすがになんかこうちょっと割と本気でお願いしちゃったんだけど、でも一回上げてまた下げて上げてって感じなの。こと一番いいなと思ったのは、俺は嫌なの。でも80で2位だったら俺もう悔しくて嫌なの。そうだよねってなった。いや、そうだ、嫌な気持ちさせたくないなと思った。え、ちょっと入りそうですね。入っちゃった。入りそうですね。80万持ってきてくれてるのに、ちょっと50万だと全力ホストではないかなみたいな優しさが多分出ちゃったというか。そうだね。だって女の子結構嬉しかったりするから、思ったよりちゃんと数字をこう数値化するというか。トラックとかもさ、何千万プレイヤーとか、何億の店とか。この業界だと数字でしかって言ったらいいんだろうね。その評価のね、基準というか。女の子もやっぱ、まあすごい簡単に言ったら、クラスの人気者の男の子がいたら相乗的に人気になると思うんだけど、本当に人気だからみたいなっていうのと一緒で、ホストも売り上げがあったりとかしてた方がこの人人気だからっていうので選んでもらいやすいっていう部分はやっぱちょっとはあるかなっていう。今日は意識して、あの普段自分ハイブランド持ってないんですけど、ハイブランドを買ってきたんですよ。今日のために買ったんだよね。さっき買った。そう。ディオールのネックレスと、あとバレンシアガのパーカーとセリーヌのズボン。そう。ありえない、ありえない。めちゃくちゃちゃんとしてホストらしい。ありえない。顔の課金はね。顔課金は。顔はハイブラなんですけど。顔ね。顔はね。顔はね。なんでなんかそれもこうちょっと売れてる人だからハイブラが切れてるみたいな。ああ、そういうのやっぱあるんですか。まあ結構、まあありますね。やっぱハイブラ着てる人はやっぱ売れてるんだろうなと思うだろうし。見たことないアクセサリーが山ほどついてる。そう、これカルティエ。カルティエ500円のやつしか聞いたことないわ。逆に俺それ知らない。これカルティエ、これが600万ぐらい。やばいね。600万。そうよ、カルティエよ。人はやっぱ、特に役職上がってくると、もういいものつけなきゃ、その下の方が、あの人役職者なのにお金持ってないんだって思われる。夢がね、夢の形で。なんか自分、結構ローテンションなんで、ずっとあの初回接客されてる時に思ったのが、本当楽しそうってすごいいいなってなって。自分はこう、なんか眠そうとか、つまんなそう、嬉しくなさそうと
か、うん、そういうのが結構言われたりとか自分でも思ったりとかして、うん、でもそれが好きな女の子も絶対いるから、うん、逆にうるさいのは苦手って女の子もいるし、うん、本当に静かなこういう感じが好きみたいな女の子もいるから、うん、いいのかな。じゃああんまり頑張りすぎない方がいいのかな、うん、いつも通りで絶対いいと思う。自分らしく行った方が絶対いい。自分の素を好きになってくれる女の子を大事にしたらいいんですよ、うん、本当に。いやすごい満喫になれるね。ねえ、絶対売れると思うけどな。そのまんまで売れると思うな。そういう道もあるね。というわけで皆さんはイレイが欲しさになったらどれぐらい使えますか？どれぐらい来てくれますかね？もうコメントに数字だけ上げてもらう。数字だけ上げてもらう。私はいくらだい。というわけでコラボありがとうございました。ありがとうございました。2本上がってるんでどっちもありがとうございます。見てみてください。はい。なんかあんのかな、何が帰る時なんて言うの。あ、確かに終わる時ご来店いただきまして誠にありがとうございます。そんなのあったよ。じゃあありがとうございました。